今日までのあらゆる社会の歴史は階級闘争の歴史である。マルクス・レンゲです。共産党宣言、これですね。1848年に発売されたこのマルクス・エンゲルスの共産党宣言ですが、エンゲルスに言わせると基本的にこの思想はマルクスに属するものであるということで、まあ、主がマルクス、従がエンゲルス、これ2人の人間ですけどね、いうことですね。まあ、資本の会社マルクス、そしてね、今の最初の冒頭の言葉を還元すると、それまでの階級闘争、つまりブルジョア支配に対して労働者などが団結して当たるということで、新旧の階級の闘争ということですね。この労働者階級をプロレタリアととかね、そんなような言い方もしますが、これがね、後にソ連邦の誕生につながっていくと。まあ、でも1848年ですから、ソ連の誕生は1921年だったかな。まあ、その間ね、70年間あるわけですけど、マルクス・エンゲルスの言葉でマルクス・レーニン主義とかね、このレーニンが出てきて、そしてね、ソビエト社会主義共和国連邦、つまり、その共産主義の実験が、社会主義の実験が始まって1989年まで、結果としてその実験は失敗に終わるというふうに見ていいんじゃないかと思いますが、いずれにしろ、この当時の、ね、階級闘争というものを、社会の闘争の根底に定義したという共産党宣言、今のね、新しいこの時代にも一部通用するところもあるかなというのが新旧の対立だというふうに思うんですね。で、それからね、いわゆる、ブルジョアに対して持てる者に対しての、いわゆる持たざる者からの反発と反抗、放棄ということもあるんですが、これをね、どこを視点にして見るかということで、いろいろね、見方は変わっていくんじゃないかというふうに思うんです。ということで、今回の動画は、非常に話が急に小さくなってしまうんですが、N 国でね、なんか離党者が相次いでるとか、なんとかそんなようなネットの情報というか、まあ、報道にもならないレベルのものが出てたんで、それについて一応幹事長の立場から、解説をしたいと思います。私、上杉隆は幹事長を受けるときの、条件として国政に対しての幹事長ということで、地方選挙に関しては基本的にはノータッチということになっているので、いろいろね、あの地方選挙を含めたあの N 国の、まあ、ごたごたがあったり、まあ、うまくいっているところもありますけど、それについては、基本はタッチしないと、むしろね、国政の方に集中するということでやっております。ですから今回のね、この動画も個人的な意見に近いと、幹事長でありながら、というところです。ただね、なんで言うかというと、その昨日おととい、離党したと、かっこね、離党したというのが、先月に、私自身がコラボをした新田さんという方なんで、ちょっとね、問い合わせがいくつかあったので、まあ、そこにコメントしていた方がいいかなということで、コメントしておきます。まず、一つ目、離党ということなんですが、これはちょっと違うかなと思います。先日の、幹部会見でも話しましたが、離党というのはですね、まあ、基本的にはバッジをつけて、まあ、政治用語で言うとね、そこから離党して別の党に移るということで、まあ、政党間の移動、さらにその政党同士というのは、あくまでも国政政党ということで、法的にきちんと政党であるということが認められている国政の部分だと思うんですよね。もちろん地方政党でもいいんですけど、なかなかその離党という言葉を使うのは微妙じゃないかというふうに一つ思います。というのも、まず所属をしているかどうか、党員であるかどうかというのは法的には党員ではないわけですね。だから入党って言ってもですね、それこそ共産党に入党みたいな感じで、その政党の活動をしているというよりも公認候補になったと、つまり公認を得た人が公認を返上したと、つまり公認を取り消した、党からすると、これを、公認を持っている人からすると公認を返上したということで、離党という言葉にはそぐわないんじゃないかというのが、一つ目です。
で2つ目が、それで離党をして今度決闘したというんですが、若干ねそれを言い出すときりがないというのは、政治団体っていうのはですね誰でも作れるんですよ。これはね私の本にも、触れたんですが、これですね、議員秘書のからくり、文藝春秋、週刊文春、あ、文藝春秋のねから2009年に入れてます。今から11年前の本なんですけど、政党を作るっていうのは、まあ、要件がいくつかあるんですけど、その政治団体と要するに国政政党、国政資金規正法に基づいてある政治団体と、単純にそこに基づかない政治団体というのはこれ明確に区別されるんです。資金を要するに得るという政治資金管理団体というのは1人1政治家1個しか作れないんですが、政治団体というのは実は何個も作れるんですよ。100個でも20個で200個でも。でそういう意味では政治団体を伴うということで支部も含めてそういう政党とそうじゃない単なる政治団体というものも政党と一応言えるんですが、ここは明確に区別を続けていて、いわゆる本当の括弧がつかない政党というのは日本に9つしかないというのが見方です。ですから、まあ、正式な政党、例えばねかつての政党だったんだけど今政治団体なんだよっていうのは、例えばみんなの党なんかそうですね。みんなの党は、渡辺芳明さんがね一時勢力を拡大したみんなの党は今政治団体ですから、事実上、まあ、政党なんですよ。政党なんですけど、国政政党じゃないんで正式な政党という形で政党助成金などの分配の対象になっていないということなんですね。ですから N 国党をこれね2つ目離党して新しい新党を作ったと言っても、ちょっとこの議論 あのステージっていうかレベルが違うんで、そこを一緒にしちゃうと大変なんじゃないかなと。というのも繰り返すように政治団体って誰でも作れるんですよ。で私が今作ろうと思ってもすぐ作れます。でも政党はこれね正式な、これは直近の国政選挙で 2% 以上の投票か得票か、もしくは全体のね 2% 以上の得票か、もしくは5人以上の国会議員が所属するというね、もう明確に法律で決まっているものを政党というふうに言うので、ここはちょっとね、違うかなと。そしてまたその政党を離党したというんだったら、例えばですね分かりやすく言うと浜田聡さんが今 N 国党を辞めたって、これ明確に離党なんですよ。丸山穂高さんが N 国党を辞めた、これ離党ですよね。渡辺芳美さんが N 国党の仲間から外れたといったらこれ離党じゃないんですよ。会派離脱っていうことだけなんで、立花さんがじゃあね離党したというと、これはね法的に決められた党首なんで、これ確かに合ってるわけです。離党って言うんです。じゃあ質問です。私幹事長の上杉隆が今 N 国党の幹事長を辞めたら何て言うか、これ離党って言わないんですね。単純に、立花隆さんのところの政党 N 国党と、まあこれちょっと特殊な形なんですけど、私の会社のノーボーダーの、契約を解除したということだけなんです。仮に私が、N 国党の、中の幹事長として個人で契約したとしても離党と言わないんですね。どうしかというとバッジもつけていない、さらに政党の中の提出の時に、私の名前は入ってないんです、党員として、だから出納責任者にも入ってませんし、ですからそういう意味で、単なる公認候補が公認を辞退することを離党というふうには言いませんということなんですね。まあ昨日からねその話で盛り上がってるんですが、結論を言うと別にそんな議論にする話じゃないということです。単純に言うと、問い合わせがあった皆さんもそうなんですが、幹事長なのになんでコメントしないんだと言ってるんですが、はっきり言って、議論をするレベルの話ではないということで、この動画では今の2つのところから説明をしました。まず政党ではないということと、そもそも公認候補が公認を辞退したことを離党とは言わないというのが2点と、さらにね、この N 国党のから新しい政治団体に移ったことを、まあ、党を移ったというのもちょっとこれは強引すぎるんじゃないかということです。で最後にね私自身、
国政の担当である幹事長なので、基本的には、地方のそういうような対応というのは基本的には触れておりませんので、重ね重ねその部分についてご理解を賜ればと思います。マスクをしたままあえて喋ってみました。いかがでしたでしょうか。そんな感じでまたお会いしましょう。それでは幹事長 YouTuber が NHK をぶっ壊す、久しぶりにぶっ壊す、もう一回ぶっ壊す。